給食センターから4月18日の給食の紹介です。今回やってきたのは平城小学校。この日のメニューのデザートは地元の生産者アイナンマザーズから無償提供された日向夏のはるかです。アイナンマザーズからは地元で採れたものはみんなの体に一番合う、地元のものをもっと好きになってほしいという地元愛あふれる思いから、今回はるかが無償提供されました。この日のメニューも大変好評で、デザートもみんな美味しそうに食べていました。なんか酸っぱそうに見たけど甘かったです。ゼリーみたいでレモンみたいな酸っぱい感じはしなかったです。美味しかったですか？はい、美味しかった。プチプチ食感があってすごく美味しかったです。見た目は酸っぱそうとかって言ってるけど、実際食べた時はすっごく甘くて美味しかったです。とても甘くて美味しかったです。あと10個食べれます。食べて美味しいと思います。美味しかったです。また今度食べたいです。給食センターでは食育の日などに合わせて健全な食生活の実現を目的として地産地消の取り組みを行っています。